早っ。りちゃん早っ。いっぱいねんねしたの？昨日夜涼しかったね。うん。夜いっぱい寝れた人。はい、上手。そろそろじゃあ朝ごはん食べる？うん。朝ごはん食べようか。あれ？見に来たの？いらっしゃい。じゃあ。いってらっしゃい。いってらっしゃい。頑張ってね。いらっしゃいしてます。上手じゃない。上手じゃない。何上手じゃない。よしよしよし。上手。よいしょ。うん。今あくびすごっ。りーちゃん。恐竜みたいな声でしたよ。恐竜さん？恐竜さんなの？りーちゃん。よいしょ。
ちゃん、今日はお天気がいいね。こっち来て、こっち。嬉しいね。嬉しいね。いっぱいストレッチしてんじゃん。ストレッチ上手。りーちゃん、りーちゃん。ストレッチ上手。いくよ。どこらに？まだ。いくよ。じゃあいくよ。どこらに？レッツゴーゴー。はい、上手。もう一回。そう。ただいまだね。よいしょ、ドッグラン楽しかった。よいしょ。しりちゃん、足洗うよ。足洗いますよ。あんよ。いいよ。上手。待ってよ。ちょっと待って。そんな悲しい顔しないの。綺麗になったでしょ。はい、おしまい。よし、いいよ。いいよ。おしまい。おしまい。なんでいじけてんの、りーちゃん。頑張った。上手じゃん。はい。そろそろねんねする？そろそろねんねしようか。いや、じゃあねんねしていいよ。おやすみ。おやすみしていいよ。あれ、なんか変な位置のクッションない？これ邪魔なんじゃないの？ここあったら。そう。これこっちにした方がいいんじゃない？こう？